雨、風ともに強くなっている様子が分かります。風のゴーッという強い音が聞こえます。浜松市中区の現在の映像です。気象庁は先ほど午後2時ごろ、台風15号が静岡県の浜松市付近に上陸したと発表しました。気象庁は先ほど午後2時ごろ、台風15号が静岡県の浜松市付近に上陸したと発表しました。また岐阜県警察本部によりますと、岐阜県土岐市の62歳の男性が昨日午後から車で御嶽町に向かったまま連絡が取れなくなっていることが新たに分かりました。警察は台風で通行止めになっていた国道を迂回して山道に入り、土砂崩れ